通るのもあと少し。あんたとここで努力した1年、私忘れないわ。おしるこや桜餅、宇治健人君の野球もその次くらいに覚えておいてあげる。感謝しなさいね。実りの秋、収穫の秋。ここでの訓練が大きな収穫となっていればよいのですが、あとそこのお嬢様、焼き芋をもりもりとそんなに食べていると太りますよ。ようこそ。そろそろメンターとしての私の役目も終わりです。最後まで気を抜かずに頑張ってくださいね。ではパスワードをどうぞ。さて、訓練の日々もあとわずか。候補者たちもだいぶ減りましたね。あなたが腕を上げここまで残ってくれていることはメンターとして誇り高く思います。ではパスワードをどうぞ。私たちのチームも解散ね。出会った時はこのチームで大丈夫かしらって思ったけど、いらない心配だったわね。私もよくやった。何よ急に。褒めても何も出ないんだからね。あなた方のメンターとしての役目の後ですか。私はこのまま日本に残ります。お嬢様のお兄様がこちらにいらっしゃいましてね、警護を担当することになりそうです。それでは。おはよう。すっかり紅葉してきたわね。私、赤やオレンジは情熱的で好きな色なの。じゃあ今日も情熱を込めて頑張りましょう。ああ、そうそう。ヒーローとして素質なしと判断された場合、あなたはここでの記憶を失います。何せ秘密の施設ですし。聞いてない？契約書にも書いてありますよ。ほらここを縦読みするんです。昔、私を助けてくれた魔法少女みたいに。それが私が目指すヒーロー。あんたはどんなヒーローになるのかしらね。楽しみにしてるわよ。我が名はサイレン。完全無欠究極スーパーヒーロー出自とは私のことです。決まりました。いつからそこに
あなたは何も見なかった。そうですよね。何にも見なか